それで MSC ソフトウェアの中山と申します。本日は材料サプライヤー向けデジモット MX データベース構築、こちらのウェビナーの方のお話しさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。こちら本日のアジェンダーとなりますが、本日はまず我々 MSC ソフトウェアの中におりますエクセルメンジニアリング、このちょっと会社のご紹介を始めにさせていただきまして、その後、材料パラメータに関する取り組みとデータベースの仕組み等についてご説明させていただきます。それからその後、その材料データベースに収める材料のパラメータ、材料モデルといったものについてご説明させていただきたいと思います。それではまず我々エクセルミエンジニアリングという会社のご説明からさせていただきたいと思いますが、我々エクセルエンジニアリングという、この会社は2003年に設立しておりまして、ヘッドクォーターはベルギーとルクセンブルクにございます。社員の人数としては65人、もう少しいるかもしれませんが、そのくらいの人数でして、多くが材料関連の技術者が集まっているという会社でございます。そしてこちらのこのエクスリームエンジニアリングという会社は2012年より MSC ソフトウェアのグループとなっておりますが、この MSC ソフトウェアのご存知の方が多くおられるかと思いますが、ナストランやマークをはじめとした構造解析、あるいは機構解析、さらには現在では流体などの解析など、こういった工学設計の最適化であったり検証であったり、こういった CAE のソフトウェアを多数取り扱っている会社でございます。さらに2017年より、この MSC ソフトウェアがヘキサゴン MI のグループとなっておりまして、ヘキサゴングループの方では、特に測定器などをはじめといたしました、実現証とデジタルをつなぐ、スマートソリューションといったプロダクトを展開しておりまして、我々エクセルエンジニアリングとしましても、この材料プロセスといったところを扱っている中から、そこからさらに MSC ソフトウェアという、CA 全体に展開を、広げていると。そこからさらに、GAE という仮想の世界だけでなく、実現証と、MSC グループ、あ、ヘキサゴングループを通じて、展開していると。こういった仕事をさせていただいております。で、特に我々エクスリームエンジニアリングの方では、2つのソフトウェアの開発に携わっておりまして、本日特にご紹介いたしますデジマット、それからマテリアルセンター、こちら2つのソフトウェアを扱っております。こちらのデジマットについて特にもう少しお話しさせていただきたいと思いますが、こちらのデジマットというソフトウェアは、マルチスケール非線形複合材料モデリングのためのプラットフォームという位置づけをさせておりまして、デジマットというソフトウェアの中には、こちらの右側の図にありますような、さまざまな多数のサブプロダクトから構成されております。このサブプロダクトをそれぞれ使用する、あるいは組み合わせて使用することによって、いくつかのソリューションを展開させていただいておりますが、特にデジマットの役割としましては、複合材料の材料特性を予測するというところが、一番の目的となっております。ここでは特にターゲットとなりますのは、繊維強化樹脂ということになりますが、そこでは繊維や添加物の含有量であったりですとか、あるいは繊維の場合には、繊維の向き、配光という呼び方をいたしますが、繊維の配光といったものも考慮した上で材料特性を計算するというところが、メインの計算対象ということになります。一方、この材料特性を予測するというだけでなく、その材料特性を使用して、各種の CA ソフトウェアと連携するといった、この複合材料のシミュレーションにも携わっております。特に一番よく使っているソリューション、使われているソリューションとしましては、樹脂流動解析によって計算された繊維配光のデータを、構造解析に引き渡す、その際にこの樹脂流動解析から計算された繊維配光の状態によって、材料特性がどのように変わるのかといったものを構造解析に反映させる、こういったことを行っております。こうした特徴を持っておりますデジマットが、どのように活用されているのかというところを少し申し上げますと、一つは複合材料を対象とした、構造解析、特に繊維強化樹脂ですけれども、この繊維強化樹脂を対象にした構造解析を高精度化するというところにあります。ここでは繊維配光により違法性を考慮して、また非線形の材料モデリングを行えるというところを
のがポイントでございます。そしてその際には先ほど申し上げましたような樹脂流動解析なんかの連携によって材料特性の不均一な分布を反映することができるようになっています。その他複合材料に関する取り組みとしましては材料開発の促進としまして、詳細な材料挙動を、材料特性が発現するメカニズムを直接追いかけることによって、材料開発を効率化させるといった役割がございます。その他もっと単純に材料試験をシミュレーションに置き換えるという形によりまして、デジマットによって仮想材料試験を行うことによって実際の材料試験の回数を減らすといったようなことも行っております。本日のお話の中で中心となりますのはこちらの複合材料を対象とした構造解析の高精度化というところで、樹脂流動解析と構造解析の連携といったところが中心となってきます。そちらの点についてもう少し詳しく見ていきたいと思いますが、ここまで申しました通り、こちらのターゲットとしては繊維強化樹脂ということになります。繊維強化樹脂というのは、非常に油耗性が強く持っているというような特徴がございまして、例えば材料サプライヤーの方などからご提供いただけるカタログスペックとしましては、断性率であったり、場合に対して SS カーブといったものが出てくるわけですけれども、こちらも右側の図にありますような、ダンベル試験片の型に成形したものに対して、それを引っ張って得られる材料応答を見ているということになります。ところが、もう繊維強化樹脂の特性としては常にこの SS カーブの特性が出てくるというわけではなく、例えばこの右下のように、平板から、ダンベル試験片の形状を切り出したという場合にはその特性が変わってしまうという問題がございます。こちら原因としては繊維配光に起因してこの特性が変わっているということになりますが、このようにカタログスペックに対して実験値としてはこういった繊維方向にはカタログスペックよりは弱いけれども多少固めの特性であったり、また繊維の流れに対して直交する方向であったらかなり弱い材料特性になったり、このように材料特性が変化してしまうという問題がございます。そこでこれまで一般的な CAE の解析では、この問題に対してどう対処していたかといいますと、このようにカタログスペックに対して、0.6 あるいは 0.7 といった係数掛けを行って、この代表値といいますか中央値といいますか、そういった材料パラメータを使用して解析を行うということがよく行われていました。ただしこちらあくまで代表値ということ扱いになりますので、当然これよりも強くなっている実物の方は実はもっと強いという可能性もありますし、逆に実物はもっと弱いんだといったようなことも起きてきてしまいます。そこで我々のデジマットの方ではこの全ての材料特性というものを繊維配合を通じてきちんと考慮するといったことを行えるようにしております。このようにデジマットではこの繊維の向きによって生じる移行性というものをきちんと反映させるというところがターゲットとなっております。先ほどまでのお話と重複する部分もございますが、そこでどういったことを行っているかといいますと、こちらにありますような樹脂流動解析と構造解析の連性解析といったものをご提供させていただいております。ここではまず樹脂流動解析によって繊維配光分布を計算するということを行っていただいていまして、これによって成形部品の中のどの場所がどのような繊維配光なのかといったことが計算されてくるということになります。この繊維配光の分布を構造解析に移す、そしてそれに並行してどういう繊維配光だったらどういう材料特性があるのかというところをこのデジマットにて計算しています。そして樹脂流動解析から繊維配光のデータを受け取った構造解析の方では、構造解析のメッシュごとに、そのメッシュの繊維配光に基づく材料特性はどうなのかというところをデジマットから取得すると、こういった解析を行えるようにしているというのが、この樹脂流動解析と構造解析の連性解析ということになります。そして本日のテーマとなっております材料データベースというのは、このソリューションの中で材料特性を計算しているここの部分には焦点が当たっているお話となります。
こちらの材料特性予測、どのように計算しているのかという点についてですけれども、ここでは透過介在物法という計算手法を用いておりますが、若干通常の構造解析の材料モデルと比べて特殊な点がございまして、インプットとして各層単体の材料特性が必要になってきます。例えば繊維強化樹脂の場合ですと、この樹脂単体の材料物性であったり、あるいは繊維単体の材料物性、こういったものをインプットとして必要となってきます。それからもう一つ、繊維の形状、あるいは状態といったものがインプットとなりまして、繊維の長さ、こちらは実際には長さではなくアスペクト比として表現いたしますが、それが繊維配孔、この2つが材料特性を計算するためのインプットとなります。ただ、こういった各単体の材料特性、例えば樹脂単体の材料特性といったものも、直接ピュアポリマーの状態の試験を行うというわけではなく、この繊維強化樹脂全体の材料試験に対して、その材料試験を再現するようなパラメータはどんな樹脂のパラメータなのかという形で、繊維強化樹脂全体の材料試験の結果から逆算する形で樹脂のパラメータというのを求めるということになります。そこで繊維配孔も加味した上でパラメータのフィッティングを行うことになりますが、そのため、通常の構造解析が必要とする材料試験だけでなく、流動方向に対する角度違いに引っ張り試験の結果であったり、またその引っ張り試験を行った時に試験片がどのような繊維の配孔状態になっていたのか、そういったものを測定するといった必要が出てきます。そこでこのデジマットに使用する材料パラメータというものを解析で使用するという場合には、その解析中に出てくる、樹脂部品、その材料である樹脂の、それぞれのパラメータが当然必要となってきます。しかし、その樹脂の材料パラメータを準備するというのは、なかなか大変な面もございまして、非常に膨大な材料試験が必要になってくるという難点がございます。その理由としては、まず樹脂材料というのは非常に豊富なグレードがございます。樹脂の種類自体、非常に、PA、PC、PP、PBS、なんとかと、非常に樹脂の種類自体が多いですし、そこに、同じ種類の母材であっても、添加剤を変えると、特性が変わってくるといった話もございます。この樹脂の種類、それから添加剤の組み合わせ、そして当然ガラス繊維の量が違うですとか、あるいはガラス繊維の長さ自体を変えているといったこともございます。そのように、各材料サプライヤーの皆様は、非常に各社多数の材料グレードを取り揃えておられますので、それらの材料グレードに対して、一つ一つパラメータを整備するというのは、なかなか大変なことというところは言えるかと思います。それも一つのグレードに対して一つの材料モデルを作れば良いというわけではなく、これは、繊維強化樹脂に限らず樹脂全般の話となりますが、環境条件によって物性が変化するといったところもございます。こちら、使用すると際の環境温度が変わってくると、その材料物性も解析上違う物性データを入れなければならないということになりますので、温度ごとによって材料試験を行うという必要も出てきます。それから樹脂の種類によっては、特にナイロンなどの場合ですと、吸水率の影響も出てきますので、温度違いだけでなく、吸水率違いによっても材料特性を拾ってこなければいけないと。そして、場合によっては、熱劣化、あるいは K 字劣化による影響といったものを見るといったことも出てくるかと思います。さらには、観察する材料物性自体も、観察する材料の現象自体も多数な多くのものがございます。こちらは樹脂材料に限らない話ではございますが、例えば、ここで上がっているような熱膨張であったり、あるいはクリープ、あとは温度依存、そういったものは特に樹脂材料の場合ですと、金属よりも顕著に生じる現象といったところ、いう面もございますので、例えば、ある一定の範囲内の環境温度での使用が想定されていて、金属部品であれば温度の変化というものを気にしなくても良いけれども、樹脂部品であれば、それぞれの温度でパラメータを作らなければいけない。そういったようなことも出てきます。これに加えまして、先ほどお話しいたしました繊維配孔による違法性というものが加わってくるということになります。
こちらスライドの方にはプラス線配光により縫製という書き方をしておりますが、実際にはこちらがその全て掛け算で効いてくるようなイメージになりますので、グレードの種類かける、環境条件かける材料モデル、そこにさらに線配光により縫製考慮して、角度違いの試験を取得するというように、非常に膨大な材料試験の回数が必要になってくるということになってしまいます。デジマットのユーザーの皆様には、そういった非常に材料試験の、コストと時間をかけていただいた上で、デジマットを使用していただいているというのは現状ではございますが、ただこれがそのデジマットを適用する範囲が増えて、デジマットの解析対象である樹脂の種類が増えていくと、それらをすべて、材料ユーザーである、デジマットユーザーが、単独でそれを整備するというのはなかなか大変な話ではございます。そこで我々の方では、材料サプライヤーの方を巻き込んだ形で、材料サプライヤー、材料ユーザー、共同のビジネスといったものを展開させていただいております。特にそのうちデジマット MX のデータ材料データベースを介して、材料ユーザーの方々と材料サプライヤーの方々を結びつけるといったようなことをさせていただいております。後ほどご紹介いたしますが、デジマットのサブプロダクトのうちのデジマット MX、こちらに材料データベースとしての機能がございまして、こちらを介して材料サプライの方に作成していただいた材料モデルを材料ユーザーの方に使っていただく、こういったコミュニケーションが取れるようになっております。こちらのデータベースによりまして、材料ユーザーの方からしますと、当然この材料サプライヤーの方から、材料データであったり、技術といったものを提供してもらえるということで、非常にメリットがあると。当然それによって、適切な材料の利用ができて、製品開発が促進されると。材料ユーザーの方としては、当然データベースに、データがあればあるほど嬉しいということになります。一方、材料サプライの方々も、すでにご登録いただいている方々も、100%全員だけでやってるというわけでもなく、当然、材料サプライヤーの皆様にもメリットはございまして、この材料データを介したコミュニケーションによって、材料ユーザーのニーズが把握できるといった面もございますし、また共同で材料パラメータを作るといったような共同のプロジェクトが実施されれば、当然、材料の採用といったものを促進されると。材料サプライヤーの方々にもこういった期待を込めて、MX にデータベース、MX のデータベースに材料データを登録していただいている。といったことを進めさせていただいております。こちらの、その他データベースに材料を登録していって、いただいた上でということになりますが、我々の方からも、この材料ユーザーの方への材料サプライヤーからのアピールといったところを進めさせていただいておりまして、マーケティング活動としましては、展示会において、材料サプライヤーの皆様の活動といったものをご紹介するようなフライヤーを配布させていただくといったこともございますし、また我々 MSC ソフトウェアと共同でプレスリリースなどを発信させていただくということもございます。それからちょっと今年はコロナウイルスの影響でちょっと中止してしまっているというところはございますが、ユーザー会ですね、あるいはウェビナーなどといったこともあるかと思いますけれども、ユーザー会などでも材料サプライヤーの皆様に積極的にご講演いただきまして、その材料サプライヤーの、宣伝したい材料といいますか、アピールしたい材料などを材料ユーザーの方々に、周知させる、周知していただく、そういったようなユーザー会の講演なども、このアピールの場として活用していただいているといったところでございます。こちらでデジマット MX のデータベースを、データベースに材料登録した場合と登録していない場合、といったところで比較の図が出ておりますけれども、デジマット MX の先ほどのデータベースに材料データが登録されていないとなりますと、デジマットのユーザーであっても、このデ、あの材料パラメータを、探しに来ないということになってます。なってしまいます。やはり、MX のデータベースにリストがあるからこそ、デジマットユーザーは材料サプライヤーに問い合わせるということが言えます。
まあ、材料サプライヤーからの、まあ、質問が来なければ、まあ、当然、この材料モデルを作成というところでの、まあ、セールスの活動には結びつかないということになりますし、まあ、当然そうすると、まあ、ビジネスに結びつかないと。まあ、そうすると、この材料モデルの作成というところでの、まあ、利益というのは当然出てこないですし、まあ、そうすると、この材料モデルの作成自体の、まあ、コストも削られてくると。まあ、そうすると、当然、出てしまった MX のデータベースに材料モデルを載せないということになりまして、まあ、まずはこの材料データベースに、まず載せてみるというところが非常に重要となります。そこでこのデジマット MX に材料データを載せていただきますと、まあ、そちらのリストを見て、デジマットユーザーの方々は材料サプライヤーにリクエストを送っていただくということになりますし、まあ、リクエストが来れば、まあ、そちらを、まあ、そちら、まあ、そこのお話を起点にしまして、まあ、営業活動を展開し、まあ、ビジネスに結びつける。まあ、これによってこの材料モデルの作成の価値が上がって、まあ、利益が出てくれば、まあ、またさらに材料モデルのリスト、あるいは環境条件などの種類を増やそうといった話になってくるかと思います。まあ、そうすれば、またさらにデータベースを拡充していただいて、リクエストも増えていく。まあ、こういった好循環に結びつけていただければと考えております。まあ、そこでそのデジマット MX のデータベースがどのような仕組みになっているのかというところをご説明させていただきたいと思います。まあ、ここまでデジマット MX というふうに申し上げておりますが、こちら MX と言いますのはマテリアルエクスチェンジの略となっておりまして、まあ、材料サプライヤーと材料ユーザー間での、まあ、データの交換といいますか、データの共有を可能としているというようなデータベースでございます。まあ、デジマット MX 自体にはその他にパラメータフィッティングとしての機能もございますが、まあ、こちらのデータベースとしましては、デジマットのパラメータを中心としたデータが、収録されているという形になっています。ちょっとこちら、たびたびご質問いただく点となりますけれども、こちらには、例えば引っ張り試験の結果がそのまま載ってるといったような試験結果自体が入っているというわけではなくて、あくまでもデジマット用のパラメータが、ここに収められているというふうにご理解ください。まあ、そして、まあ、デジマットを使用しているデジマットのユーザーの方々は、まあ、種々の検索項目から、まあ、その時必要なパラメータというものをこのリストから探してくる。まあ、そして解析に使用するということになります。それぞれのデジマットのパラメータは、まずは材料のグレード名に紐付けられている形になりまして、こちらのリストには材料グレードの名前がずらっと並んでいて、まあ、そのある特定材料グレードには、まあ、どのような材料モデルが入っているのか、まあ、そしてあるその材料モデルについては、どのような環境条件のデータが揃っているのか、まあ、こういった構成によって、まあ、材料データベースのという形になっております。まあ、そしてこのデータベースに収められているデータとしましては、パーソナルデータとパブリックデータと2種類ございまして、パーソナルデータというのは、まあ、そのまま名前の通りですけれども、まあ、デジマットユーザーの方々が、まあ、それぞれ各自作成したパラメータというものを、まあ、自由に、まあ、中に入れたり取り出したり、そういったことができるようになっているというものです。まあ、こちらの、まあ、材料ユーザーの方が、まあ、独自に材料試験を行って、まあ、自分でパラメータを作ったという時には、このパーソナルデータとしてデータベースを使用するということになります。まあ、一方、本日お話しさせていただいているような、材料サプライヤーの皆様にご登録いただきたいデータというのは、パブリックデータとして取り扱われることになります。パブリックデータの中では、まあ、こちらに次の、このように、次のように材料パラメータが登録される形となっておりまして、まず、MX のデータベース上では、材料に関する、まあ、表面的な情報だけが収められているような形になっていまして、まあ、例えばまあ、グレード名は当然ですけれども、まあ、母材が、まあ、PA なのか PP なのか、といった母材の種類、まあ、それからガラス繊維の量、あと、それから、まあ、男性体モデルなのか、男子体のモデルなのか、といった解析上の材料モデルの種類、まあ、それから、それが、まあ、どのような、まあ、23度のデータなのか、80度のデータなのか、といった環境条件、まあ、そういった表面的な情報だけが収められている形になっていまして、
材料パラメータの、まあ、その数値パラメータ自体はこちらにリストに上がっていないです。まあ、そのため、このデータのリストから機密が漏れる、機密情報が漏れるといった心配は、ね、必要ないのかなというふうに考えております。一方、材料ユーザーの側としましては、まあ、こちらのリストを見て、まあ、想定している、まあ、母材とガラス栓の量、あるいは、まあ、これから行おうとしている解析に適用する材料モデル、まあ、そういったものから、まあ、必要なデータというものを探してくると。まあ、そして、ユーザーが実際に解析に使おうとなった場合には、材料サプライの方にリクエストするといったことが必要になってきます。基本的には、まあ、デジマットのユーザーであっても、このパブリックデータに載せたものを自由に使えるというわけではなくて、まあ、材料サプライヤーの方から、まあ、使っていいよと、まあ、許可が出たら使えるといった形式になっております。まあ、こちらにリクエストはメールによって行われる形になっていまして、まあ、そのままリクエストを行わないまま、材料ユーザーが使用しようとしましても、まあ、こちらにあるような、まあ、エラーメッセージが出てきまして、まあ、材料サプライヤーの方にコンタクトしてくださいというようなメッセージが出てくる形になっています。まあ、そして実際にリクエストをしようとしますと、まあ、こちらにありますような、まあ、自動作成メールが立ち上がってくる形になっていまして、まあ、こちらのメールの方には、まあ、リクエストしようとしている材料に関する、まあ、どの材料のデータをリクエストしているのか、といった情報が自動的に書かれていて、そして宛先はその材料サプライの方に直接届くように宛先が指定されています。まあ、このような形でメールを介して直接材料ユーザーの方から材料サプライの方にリクエストが飛ぶという形になっていまして、まあ、一方でリクエストを受け取った材料サプライの方としましては、まあ、そのまま、まあ、メール上でやり取りを行っていただいて、まあ、場合によってはまあ、様々なヒアリングを経て材料パラメータを材料ユーザーの方にお送りすると。まあ、こういった形になっております。まあ、ここではまあ、あえてメールを介してやり取りをしていただくという仕組みになっておりますので、まあ、このあたり材料サプライの方の運用次第ではございますが、まあ、直接もうリクエストが来たら、まあ、機械的に材料パラメータをパッとお送りしているというところももちろんございますが、まあ、場合によってはまあ、リクエストが来るたびに、まあ、この材料をどういった製品に使おうとしているのですかとか、あるいはまあどういった解析を行おうとしているのですかといったヒアリングを行っているといった方もおられます。そしてまあそういった情報をヒアリングすることができましたら、まあ、場合によってはまあそういった用途の部品であれば、まあ、こちらの材料の方がおすすめですよといった話をすることもできますし、あるいはまあこういった使い方をすると、まあ、もっと有効になりますよといったような、まあ、そういったアドバイスをされているという場面も見受けます。まあ、そういったまあ、コミュニケーションツールとして、こちらにリクエストという機会を使っていただければなというふうに考えております。まあ、一方、まあ、そういった材料パラメータをまあ公開していくという形になりますので、まあ、当然、まあ、機密に関する心配といったところもあるかと思います。まあ、こちらのまあ任意の仕組みとなりますけれども、まあ、そういったまあ、機密をなるべく外に漏らしたくないという、まあ、いったような心配がある場合には、まあ、材料パラメータを暗号化するということもできます。こちらで DEF ファイルという呼び方をしていますけれども、まあ、こちらの DEF ファイルと呼んでおりますものが、まあ、材料パラメータを含んだ、材料パラメータが書かれたファイルというふうにお考えください。まあ、こちらの DEF ファイルを暗号化するといったこともできまして、暗号化された DEF ファイルは計算に使用することはできるんですけれども、そのパラメータがまあどういう数字になっているのかといった、まあ数値情報というのは見ることができなくなっているという形のものです。まあ、そのため、この暗号化された状態の DEF ファイルを受け取った材料ユーザーといいますのは、まあ、計算にはそのファイルを使用することはできるんですけれども、まあ、どういったパラメータになっているのかというところはまあ、わからないと、まあ、そういった仕組みになっています。まあ、こちらによって、まあ、例えばですけれども、まあ、何か回り回って、まあ、競合となる材料サプライに渡ってしまったとか、まあ、そういった場合であっても、まあ、パラメータはまあバレる心配はないということになります。まあ、一方で、まあ、さらに厳重に取り扱いを行うという場合には、まあ、この暗号化された DEF ファイルの使用者を限定するということも可能になっています。
現状ここまで行っているという方は珍しいというところではございますが、ともかく機能についてご説明いたしますと、デジマットのユーザーといいますのは、皆様それぞれ固有の ID が実は振られていまして、先ほどの、こちらのメールですね、こちらのメールによってリクエストをお送りするときに、ユーザー ID が自動的に材料サプライヤーに通知されるという形になっております。そしてリクエストした方、してきた方の、ID を受け取った材料サプライヤーの方では、その ID の方だけが使用できるように暗号化するといった機能がございます。こちらによって、使用者も限定するということができますので、完全に材料パラメータを使わせたいところだけ、使用で解析ができる、といった形を取ることができます。こちらの、どのレベルで機密を厳重に守るのかといったところは、材料サプライ皆様の、任意という形になっておりまして、特に DA ファイル暗号化せずそのまま送りになっているというところ、方々もいらっしゃいますし、もう少しちょっと機密情報としてガードしようというところであれば、とりあえず DA ファイル暗号化しておくという方もいますし、あと、稀に使用者を限定して暗号化しているといったところもございます。このような形で、材料データ、で、MX の材料データベースに材料パラメータを入れていただくといっても、このように機密情報である材料の情報というものが、簡単には漏れないようになっている、といった仕組みを用意しております。ここから、材料パラメータについてご説明させていただきたいと思います。先ほどデータベースというもの、いわば箱がありまして、そして、そこにどういったものを置いていくのか、入れていくのか、というところのご説明となりますが、デジマットでは、繊維強化樹脂を主なターゲットといたしまして、様々な材料モデルが用意されております。当然、解析、行おうとしている解析に合わせて、それらの材料モデルを使い分けていくということになりますが、そのうち代表的な材料モデルと、その材料モデルを使用するのに必要となる材料試験といったものについて簡単にご説明していきたいと思います。まずはじめに一番ポピュラーなものとしましては、静的な、引っ張りの挙動といったところになるかと思いますけれども、こちらの方で通常の応力解析、あるいは強度解析といったもので、最も一般的に使われるものかと思います。ここで、デジマット上の呼び方となってしまいますけれども、使用するデジマット材料モデルと、使用するデジマットの材料モデルとしては、日本語で言うと断層生態ですけれども、エラストプラスチックに破壊モデルを組み合わせるという形になります。そして、ここで必要となる試験としましては、通常の静的な引っ張り試験で構わないんですけれども、ただ、先ほど申し、ま、あの冒頭にご説明いたしましたように、とにかく、繊維廃校によって生じる違法性を考慮したいというのが目的でございますので、こちらはそのダンベル試験片の型に流し込んだ試験片から引っ張り試験を行うのではなく、平板で成形していただいて、そこから流動方向に対して角度違いで試験片を切り出していただくという形をとっております。その他続けてまいりますと、クリープの挙動を見たいというときには、デジマットの材料モデルとしましては、ビスコエラスティック。日本語で言いますと、粘弾性ですね。あるいは、エラストビスコプラスティック。こういった材料モデルを用いることになりますが、必要となる試験としましては、まずベースとなるヤング・ウィズを計算する、静的な引っ張り試験。こちら先ほどと同じものですね。それに付け加えて、クリープ試験を行っていただくという形になります。こちらのクリープ試験に関しましては、90度方向に取ることが多いですけれども、方向は一方向で構わないけれども、応力水準として、3水準くらい取っていただくというのが一般的です。その他、動的粘弾性、振動の減衰などを含んだ解析を、減衰なども考慮した解析を行うという場合には、材料モデルの名前としては先ほどと同じビスコエラスティックとなりますが、こちらは動的粘弾性試験を行っていただくということになります。次に歪み速依存性についてですけれども、こちらの衝突解析などで用いられる材料モデルですね。
こういった衝突解析などでは、イラストビスコプラスティック、もしくはストレインレートエラストプラスティック、といった材料モデルを使用していまして、ここでは静的な引っ張り試験に加えて、高速引っ張り試験を行っていただくという形となります。こちらの高速引っ張り試験に関しましては、静的な引っ張り試験と同様に、開いた側から切り出した角度違いの試験編をで行っていただくことになりまして、特に高速引っ張り試験の場合は、速度水準も3水準くらい取得するということが一般的ですが、その場合、角度3方向かける、速度3水準というふうに、掛け算で在留試験の回数が増えてしまうという点にはご注意ください。次に温度依存性ですけれども、デジモント上の温度依存モデルとしましては、このように青色がマイナス40度、緑色20度、在来色80度とありますが、それぞれ温度について3つの株が書かれていますけれども、当然その遷配光による、遷配光に依存した在留特性変化というのに加えて、温度による変化というものも同時に備えているといった在留モデルでございます。こちらの方は、材料モデルの名前としましては、サーモエラストプラスティックといったものが、最もよく使用されますけれども、この場合にも、温度を変えた状態での静的な引っ張り試験の結果をご用意いただくということになります。ここでもやはり、流動方向に対して角度違いの、3方向の引っ張り試験を行っていただくことになりますが、それに、掛け算で温度水準が増えていくということになります。温度の点数としましては、多くあればあるほど良いのですけれども、最初の数としましては、ガラス点1点を挟んで2点ぐらいあればいいのかなというところです。ただしこちら、実際に使用環境というものを考慮して、取得する温度を決めるということが一般的です。あと、温度依存モデル、特に温度変化を伴う解析の場合ですと、熱膨張、あるいは熱収縮といった現象が起きますので、旋膨張係数を測っていただく必要もございます。この旋膨張係数もガラス繊維の向きによって、ガラス繊維の向きの影響を受けますので、これも0度方向と90度方向と、2方向を測っていただくということになります。続けて、疲労解析についてですけれども、デジマットの方では、この疲労解析に使用するモデルについても、用意されておりまして、特に高サイクル疲労について対応しておりますが、こちらの材料モデルを作成していただく場合には、当然疲労試験を行っていただくということになります。疲労試験は特に時間とお金がかかってしまう試験ではございますけれども、ちょっとこちらの方でもやはり3方向を取得していただくということになります。これらの材料モデルを、実際にし、あの、作成していこうという場合には、よろしければ我々の方に、試験を実施する前の段階でもご相談いただければと思います。それぞれの材料モデルに応じて、こういった試験を、取得していただくことをお勧めします。といったようなご説明させていただきたいと考えております。その材料試験についてですけれども、ここまで何度か申しておりますように、材料試験に用いるその試験片自体が遷配光が変化してしまうというところがございますので、直接このようなダンベル試験片の型に流し込んで試験片を作ってしまいますと、ある1パターンの遷配光の試験結果だけが取得されるということになります。このダンベル試験片の型に流し込んだ場合というのは、型の部分から氷点下部分に流れ込んでくる際に、縮小流れとなりますので、非常に繊維の配光度が高くなってしまうとなるんですけれども、一方で、その一方向の、1パターンの、繊維の状態の試験結果しか取得できなくなりますので、繊維配光によるその変化の仕方というのが見れないということになってしまいます。そこで、我々の方からお勧めしているものとしましては、ただ実際にこういった形で取ることはないんですけれど、あまりないんですけれども、平板に成形していただいて、そこから試験片を切り出していただくということをお勧めしております。こちらによって、樹脂の流れに対する、方向に、
方向の違いといったものを見ることができますので、まあ、その繊維の向きに樹脂の流れによって生じる繊維の向きの違いによって、まあ、どのようにエセスカーブが変わるのかというのを見に行くということになります。まあ、デジマ先ほどまでご説明いたしましたような、まあ、デジマットの材料モデルを作成する場合には、まあ、このような、まあ、開いたから複数角度で複数の方向で切り出した試験片というものが必要になってきます。ちょっとそちらの点についてもう少し詳しく申し上げますと、まあ、まあ、平板から切り出すということになりますが、まあ、こちら平板自体も、まあ、ある程度、まあ、こういった平板の方が良いといった条件がございまして、まず一つにはゲートが、まあ、このような、まあ、ファンゲートの形になっていて、まあ、開いて流れ込んできた段、樹脂が開いて流れ込んできた段階で、なんて言いますか、まあ、横一直線で樹脂が流れ込んでくるというような状態になっているというのが望ましいです。またこの開いたの大きさ自体も、まあ、ある程度想定しているダンベル試験片の形状よりも、まあ、十分大きい形に大きくなっているというところが重要でして、まずこの試験片を切り出す際には、まあ、この樹脂が流れ込んでくる、まあ、すぐそばというのはまだ繊維十分揃っていないということが多いですので、まあ、そこの部分は避けていただいた方がよく、また一方で、まあ、開いたのその、まあ、端部流動樹脂の流れからしますと流動末端ということになりますが、まあ、流動末端の部分も樹脂の流れの、まあ、折り返しがありますので、まあ、繊維が乱れやすく、まあ、その部分も試験片を切り出す範囲としては、まあ、避けていただきたいと。まあ、そうしますと試験片の長さ大きさに対しまして、まあ、開いたの大きさが、まあ、どのくらい必要になるのかといったところを、まあ、検討していただくという形になります。またこちらのスライドでは触れていないんですけれども、開いたの厚さについても非常に重要となります。まあ、そちらひあの、まあ、開いたの厚さといいますのは、まあ、こちら繊維配光に非常に大きく影響するところでして、こちらの左側に示しております画像といいますのは、こちら CT スキャンで測定したもの、すみません、顕微鏡で観察したものですかね、断面観察を行ったものとなりますけれども、まあ、こちらの図では、この図の上面と下面がその、板の表面という形になりまして、まあ、この縦方向が板の厚さ方向ということになります。この板の厚さ方向に対して見ましたときに、まあ、コア層とスキン層とできまして、まあ、このコア層とスキン層によって、まあ、コア層とスキン層で、まあ、それぞれ繊維の向きが違うといった現象が生じてきます。まあ、こちらで、まあ、各厚さ方向でのレイヤーに対しまして、繊維配光がどうなっているのかというものを観察する必要がございますが、まあ、こちら右側に示しておりますグラフの方では、横軸が板厚方向での位置になりまして、まあ、ここで0と100というところが、まあ、板の表面、まあ、50が、まあ、板の厚さ方向の中央ということになります。まあ、こちらに示しておりますように、まあ、板厚方向の位置によって繊維配光の状態が変わるということになりますが、まあ、ここまでご説明しているような繊維配光による違法性を、まあ、より適切に見るためには、まあ、この繊維配光が、まあ、繊維配光の強度が高いスキン層の部分というのが十分に、まあ厚くなっているというところが重要になってきます。一方この中央のコア層の部分といいますのは繊維配光があまり流動方向に向いていない状態となりますので、このコア層があまり厚いと適切な試験結果は得られないということになってしまいます。まあ、そのためコア層とスキン層が十分に形成されて、まあ、なおかつコア層が少ない厚さというのが、まあ、最適ということになりますが、まあ、多くの樹脂の場合ですと、まあ、板厚をどんどん厚くしていきますと、まあ、スキン層の部分の厚さはそれほど変わらないけれども、まあ、コア層の部分だけが厚くなっていってしまうといったことになることが一般的です。まあ、そのためあまり厚くしすぎますと繊維があまり揃っていないコア層の部分ばかり厚くなってしまうということになりますので、まあ、繊維配光による違法性が十分に観察できないということになってしまいます。まあ、そこでまあ、スキン層がきちんと形成される範囲の板厚で、まあ、十分薄くといったところが最適な板厚ということになります。
まあ、実際に何ミリかというところは、樹脂の種類によっても変わってくるところではございますが、一般的には2ミリから3ミリといったところが多いです。まあ、そのあたりについては、まあ、実際に試験を行っていくという場合にはご相談いただければと思います。まあ、今の、あの、今、今、あの、お示しいたしました繊維配光というものを、まあ、パラメータフィッティング際に用いていくということになりますが、ただ、まあ、先ほどお見せしていた繊維配光というものを、やはり実測で取得していただくということが望ましく、まあ、その場合には、光学測定による断面観察、もしくは CT スキャンによる測定といった手法がございます。まあ、こちらは実測によって繊維配光を確認するということができない場合には、樹脂粒度解析によるシミュレーション結果を使用するですとか、あるいは一般的なサンプル値、まあ、こういったデータを用いて材料パラメータを作成するということも一応可能ではございますが、まあ、ただし、極力実際に繊維配光を実測していただくということを推奨しております。こちらやはり全く同じ形の平板から全く同じように断面試験片を切り出したとしましても、まあ、樹脂の種類によっても、まあ、どのような繊維配光になるのかというのはかなりばらつきがあるということが分かってきておりますので、まあ、そのため材料の種類が変わると、まあ、どのような繊維配光になっているのかというのが、まあ、かなり不明確になってしまいますので、まあ、極力樹脂の種類ごとに繊維配合を測っておくということをお願いしております。まあ、このように、まあ、今お話しいたしました、まあ、繊維配合の測定を、まあ、お願いしていたり、あるいは材料試験に関しましても、まあ、引っ張り試験は角度違いで用意するといったことが必要になったりといったように、まあ、場合によっては普段あまり行っていないような試験や測定をお願いすることになってくるということもございます。まあ、その場合、まあ、あまりちょっと普段のやってる仕事、普段やってる試験からとは異なっているといった場合のには、まあ、我々弊社の方で、まあ、その材料パラメータを作成する、まあ、試験の部分から一貫してお引き受けするといったことも行っております。まあ、こちら、まあ、ご依頼の仕方としては、まあ、自由な形になっておりまして、この材料パラメータの作成だけを、まあ、我々の方で行うということももちろん可能ですし、まあ、材料試験から行うということも可能です。あるいは、もう樹脂の成形から我々の方でお引き受けするということも可能です。まあ、その場合、まあ、一例としまして、まあ、デジモンというユーザーの方から、まあ、材料パラメータを試験を含めて依頼を受けた場合、まあ、どういったフローになるのかというところを少しご説明いたしますと、まあ、材料パラメータの作成を、まあ、我々の方で、まあ、依頼を受けますと、まあ、我々自身試験装置などを持っているわけではなく、こちらは、まあ、一旦再外注という形で、まあ、試験装置を持っている、まあ、試験機関、あるいは試験を行っている企業などに、まあ、試験の依頼を行うって形になります。まあ、当然、まあ、そこで再外注を受けた、まあ、試験機関の方から、まあ、試験結果が届くということになりますが、まあ、その試験結果を用いまして、我々の方で、まあ、パラメータを作成して、まあ、デジマットのユーザーの方には、このデジマットのパラメータとして納品させていただくという形になります。一方、まあ、材料サプライヤーの方々としましては、まあ、材料ユーザーからのリクエストを受けて、まあ、直接、まあ、一緒にパラメータを作っていくといった場面も多くございまして、まあ、材料ユーザーの方々、そして材料サプライヤーの皆様、まあ、そして我々 MSC と、この3社で連携するということも、まあ、非常に頻繁に行っております。で、ここに示しております役割分担の、まあ、ほんの一例ですけれども、まあ、まず材料サプライヤーの皆様に、まあ、材料試験を実施していただいて、まあ、その材料試験を用いて、まあ、我々エクストリームエンジニアリング、それから MSC ソフトウェアの方で材料パラメータを作成する。まあ、そちらの、まあ、最初にリクエストを挙げていただいた、まあ、材料ユーザーの皆様には、部品レベルの解析で検証を行っていくと。まあ、こういった役割分担によって材料パラメータを整備していくといったこともございます。まあ、このように、まあ、材料サプライヤーの皆様には、まあ、ぜひ、デジマット MX のデータベースにご登録をお願いいたしますということになりますが、まあ、何も、まあ、材料サプライヤーの皆様に、まあ、試験からパラメータの作成まで、まあ、すべて、行っていただくという形ではなくても、まあ、我々の方で材料パラメータの作成部分をサポートさせていただいたり、まあ、場合によっては試験の部分から再外注という形になりますが、
を引き受けするといったことも可能になっております。まあ、このような形で材料パラメータを作成していただいて、まあ、デジマット MX のデータベースの方に、まあ、まあ、ご登録、まあ、そしてさらにそのデータの数を拡充していくといった形で進めていただければ、まあ、非常に我々としても、あるいはデジマットユーザーである材料ユーザーの皆様にも、まあ、非常に利益になるかなと思います。まあ、そして、まあ、それによって材料ユーザーの皆様と材料サプライの方が、皆様が、まあ、コミュニケーションが頻繁になれば、まあ、その樹脂材料全般に、樹脂材料を使用する業界全体としても非常に利益になることになるのではないかというふうに考えております。それでは本日のこちらのウェブセミナー、材料サプライヤー向けデジマット MX データベース構築、まあ、こちらのお話はここで以上とさせていただきたいと思います。ご清聴どうもありがとうございました。